それでは東西バトルやってまいりました。経理女子部の部長の二宮恵美と部員の滝沢イシスと、はい、広報2期生の新井かなです。イエーイ、やってまいりました。さあ、どんどこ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 、激しいな、激しいな、女子部って。違うの、本当にね、ちょっと様子がおかしいの。岸和田に来るとちょっとキャラクターが壊れるんだよね。競輪女子部ってこういうものなのかと思いました。本当に思うの。結構生徒として競輪女子部 ね、ビギナーに向けて分かりやすいね、予想ってなってたはずなのに、むしろ東西線を飛び越えて、あなた西洋ですよね。そうですよ、めちゃくちゃ、むしろ西ですよ。めちゃめちゃ西まで、そう、本当にさ、日本っていうか西日本とか東日本じゃなくて、あなた海外、国外ですよね。漢字でか西って書いたらスペインですからね、うん、そうでしょう。だから西なんですよ、もはや。本当にうまいこと言ってると思うんですよ。本当にここでバトルだからね。ここで東西バトルだから。ワールドバトルバトル、どんなバトル。本当に混戦だから、ダブルダブル。それはダメ、それはダメ。いやマジで、でも頼むよ、東だからね。今回はジャパニーズね、ジャパニーズの東の方担当で頼むよ。 OK です。まあ多分ね、前回の動画を見てくださった皆さんは、うん、多分私のことを競輪がわからない、うん、あの外国から の、 あの刺客みたいな感じで思われてたと思うんですよ。でも刺客も確かに、なんか関空近いから、あれスペインからやってきたかなみたいな。競輪女子部って入ってるからも分けられませんよね。誰やねん。そして何乗ってきたんだっけ、ここまで。え、南海線、南海線、リンクタウンと思ってきた。全然わかんない、何このネタ。ないんだけど、大丈夫。競輪女子部、競輪女子部はダメですよ。ダメですよ、言うな。ダメでいいのかな。だってやばくないですか、チーム券25,600円。そうなの、見てんだ。本当にダメですよ、競輪女子部、本当にヤバいって。だから高校じゃん、私たちこれから戦いを望むんだけども、ちょっとやっぱりプレッション半端なくない。もうね、何でもして勝ってやる。泥試合、ボッコボコ。そうですよ、本当に正統派に叩こうとしない方がね。しないしない、そうですよ。まずは何が何でも勝ちたい。叩きつつ不安しかないんですけど、崩壊してるんだよね。始まる前から不安しかない。いやもう、だって宮本武蔵ですわ。なんで急にジャパニーズ入ってきた。ヒストリー入ってきたね。今日は東だから、今日は東だから、もう全然日本のこと言おうと思って。東だけど、本当にね。そうだね、じゃあワールドワイドに東にジャパニーズで、そう、うん、戦って、これ広まる、広まる、それをどう広げたらいい。広がる。ヨーガー、どこに行くの。強に、サザレーシド。そうですよ。そして苔が蒸すまでですから、ね。苔は蒸す。苔って蒸すんか。苔って蒸すんですよ。日本はむずいからね。石の上にも3年ですから。うわ、3年も ?3 年ですよ。3年もか。何のコーナーですか。漬物じゃん。漬物じゃん。普通に漬物じゃん、それ。漬けましょう。やばいですね。漬けましょう。本当ですね。マジ。そう、うん。さあ、ということで、かなちゃんが何のために来たのかよくわからなくなってるところで。全然わかんないです。そうなんですよ。今日、大変があるんですよ。最悪。そう。ねえ。なんとね、一番大事なんですけど、はい、じゃじゃん、私キーワードなんです。すごくない？私キーワードなんです。やばいね、すごいよね、キーワード。お前誰だよって思ってると思うんですけど、私キーワードなんです。キーワードなんです。キーワードなんです。本日のキーワードは見えてる、キーワードさんだからね、しっかりしようね。喋ってる時喋んの、喋ってんの、引け、お前は引け、引くんだ。もう一回いきます。今日のキーワードは新井です。はい、アライでございますよ。はい、よろしくお願いします。Do you understand? アライ。アライ、アライ。アライみたいに言ってるけど。こんなに名字で笑われると。すごいですよ。本日のキーワードです。はい、この女がキーワード。この女がキーワードですよ。ファイトモードなの。さあ、ということで、はい、私たち早速、戦いに、はい、そう、いざ、そうですね、飛び出していきたいと思いますよ。そうですよ、はい、イシス、それではバトル開始といきますか。叩きつぶす、あー、引きつぶす、あー、頑張れーからの、はい、私は潜入したいと思います。はい、行ってきます、行ってきます。今、潜入中でございます。これからね、お客さんのところに潜入しながら部長とイシスさんの勇姿をチラ見していきたいと思います。ちょ、マスクに変えますね。緊張する、どうしよう。競輪場って私ビギナーすぎてあれなんですけど、お客さんの振りがまず分かんないかもしれない。どうしたらいいんだろう。ただでさえそうそうしちゃう。見ててね。
私の勇姿を見ててね。怖いよ。これ持ってたらダメか。ここに、ここに入れようか。え、どうしよう。お昼休みにぼっちのやつみたいになったら、競輪を見てるふりすればいいのかな。人生初のドッキリ、誰に仕掛けてるんでしょうね、これはね。誰にもわからないようなドッキリを仕掛けてるわけなんですけども、キーワードは私ですって言って、きっとお前誰だよってなると思うんですけど、私は新井です。それだけ覚えてください。まだまだなの。さて皆さん、はい、はい、石原競輪場ご来場いただきまして誠にありがとうございます。ありがとうございます。さてここからの時間なんですけれども、東西戦といたしまして、はい、チーム K vs 競輪女子部ということで、はい、本日は第2戦目、競輪女子部といたしまして、部長私二宮恵美と、はい、部員の滝沢恵実です。はい、よろしくお願いいたします。ありがとうございます。ありがとうございます。早速チラホラと、チラホラと、はい、拍手をいただきまして、そうですね、チラホラが伺いますね。はい、人気がないです、私本当に。人気がないです、誰いや、もうそうなんですよ、これは、ね、東から参りました。はい、あの競輪女子部といいまして、えビギナーの方々に分かりやすく競輪をお伝えする活動をしている活動でございます、はい、そう、今回は何といっても人気なき競輪予想バトルということで、そうですよ、東西戦に分かれて戦っていくんですが、はい、私たちは競輪女子部東チームとして、そうです、はい、西チームである井上薫さんと人気なく戦っていく、そうですね、何でもする、何でもする、何でもね、で先行だったそれこそチーム K、はい、そう、この2人がなんと1回目で25,600円当ててるんですよ、もう初日で、初回で、初回でやってるということで、私たち今回の、第2戦目、まあ、まずは目指して3万ポイント、いやもう3万ポイントですよね。ただですね、いやそこそこ結構大きな壁ですよね、急に25,600円、うわ、初っ端スタートかみたいな感じですよね。そうなのよ、しかも急車立てでしょ、急車立てでしょ、今もだって4万ぐらい出たよ、出ましたね。そうあれなんですね、今回そうやっぱり予想対決、うん、バトルなので、はい、テーマも決まっております。借り方がね、うん、あの縛りがあるんですよね。そうですね、はい、ドレス5000円ということで、はい、2車単2点、3連単2点、そして好きなものを1点ということなんですけど、で急車レベルのさ、記念でさ、3段2点ってやばくないですか。だって折り返したらもうおしまいじゃないですか、1箇所折り返したらおしまい。そうですよ、3段2点で当てられる自信あるぞという方いらっしゃいます。いらっしゃいます。はい、しーしー、でもそうなんですよ、だって誰が来てもそもそもおかしくないぐらい、今回さすが記念もメンバーいいですし、メンバーいいよ、本当にめちゃくちゃいいじゃないですか。そうなんですよ、だからどこからでも変えるだけに、そうなんです、見られたい、本当は、いや本当です、特にね、今からお話する第8レースなんでね、これ見慣れたら美味しいよって。いやー本当にやっぱ女性はね、見慣れた方がね、そうなの、見えるっていうところがあるじゃない。そうなの、見慣れ先ですよ、見慣れ先、そうしたいところなんですけども、そうですよ、私たちもね、綺麗に、綺麗綺麗に当てていきたいと、綺麗に、いや綺麗なんか言ってらんないです、我々はもう泥まみれでいいんです。そうですね、いやまずおさしです、そうですよ、まずは試合に勝ってと、まず試合のところなんですけど、なくなくです、そうでございますよ、はい、今日はですね、他に岸和田競輪場以外、はい、こちらのカメラからイエイ、サテライト、コナンとサテライト、大阪の皆さんにもつながっているということで、皆さんご覧いただいてますか。イエイ、さあこの後ですね、第12レースまで予想会をお送りしていきたいと思いますので、はい、サテライト大阪の方だったら間に合うかな、そう、そしてサテライトコナンのお客様はその場で見ててください。ねえ、毎度感じ、毎度切ない、毎度、そうなんですよ、でもあ楽しそうだなって思ったら、年末28、29日とまた予想バトルがグランプリ行われますので、はい、会いに来てください、はい、はい、はい、さあということなんですけれども、早く予想してほしいですね、嬉しい限りですね、ありがとうございます、嬉しいですよ、はい、さあということでね、皆さんも楽しまれてると思いますが、はい、ここからの時間は少し賑やかになってしまいますが、そうですね、お願いください、はい、お願いいたします、さあそれでは早速ですね、第8レース
ラスコのイベント予想していきたいと思いますが、はい、並びの確認をお願いいたします。はい、まず1番車、片岡選手ですね、岡山の選手です、後ろには4番の、工藤選手が続きます。岡山、そして3番手には6番の山本選手、岡山の3車ですね、そして、7番の、村上選手、後ろには足が震えてます。松坂選手、神奈川の2社です。そして8番の、藤井選手、滋賀県の選手ですね、はい、その後ろに、5番の、鷲田選手、福井と、まあ、続々とさすがに近畿の2社、はいですね、部長と石井さんのもとにお客さんが集まり始めています。で2番、9番、2番の竹内選手、そして9番の、池田選手、岐阜の2社、そうですね、で4分線となっております、はい、みんなレベルで今めっちゃ早く車検購入権のキーワードが知りたいって方が非常に多いと思うんですけど、焦るな、そう、おい焦るな、この予想した後にダメだよー、そうだよー、行かないよ、そうで、私たちの予想にも乗っかってもらいたいし、この後一緒に10レースまでお楽しみいただきたいんで、あの聞いてるふりしといてください。そう、聞いてるふりしといてくださいね、皆さん聞いてるふりしといてください。あの右から左でも聞いてるふりしてるとか、そうですね、よかったら乗っかっていただきたいと思います。そうですね、最後にキーワードは、この予想の最後に発表いたしますので、はい、はい、さあそれでは早速いきたいと思いますが、はい、はい、この第8レース、ね、誰が逃げると思う？いや正直ですよ、ここに竹内優作選手いるんで、予想が始まりました。この中で圧倒的なんですよ、うん、なんでここ行きたいところではあるんだけれど、はい、竹内選手2社なんですよね今回ね、ここね、はい、っていうのと、あと片岡選手が今回逃げてるんですよね、昨日行っちゃったし、ってことを考えてやっぱ3社続いているってことなんで、まあ、片岡選手の逃げの方がなんか予想しやすいというか想像しやすい感じがするんですよね。まあそうだね、そうなんですよ、競輪メディア的に言うと、はい、やっぱりチームが長い、ラインが長い方が有利ということで、そうなんですね、はい、しかもその片岡選手が2日間逃げていて好調な気配、うん、そうなんですよね、そうか、そうなるとじゃあ実質的にはこの1番車が先行してこの辺りから見ましょう。そうですね、私としてはやっぱりその先行の番でってなったら、やっぱ工藤選手はやっぱりまずいい位置にいるので、やっぱり工藤選手を絡めたいなっていうところもありつつ、でもやっぱり結構優作選手ですよ、私は大好き、本当に私もやっぱり結構信頼がすごいじゃないですか。そうですね、竹内選手は逃げてくれる選手だし、でももしやっぱ早めに片岡選手が1回逃げに構えるっていうのは強烈なものがいいっていう気持ちがあるじゃないですか、はい、ってなった場合には、まあ、やっぱでも佐世保のバンクは400バンクなんですよね。そうだね、400なんだけど直線が 40m しかないんですよね。めちゃくちゃ短い、なのでもし送りに行くのが遅くなった場合には届かないパターンもあると思うんですよ、まあ、2着とか、うん、そのパターン多いにあるなっていうことで、でもこれ難しいんです、いろんなパターンでいけると思うんです、正直いろいろいけるんだけど、私たちはこの予想バトルで5点に絞らなきゃいけないんです。そうですね、5点なので、どこでも買えるし、逆に買えるってね、藤井選手の選手の選手だって、ここが一緒だね、髪は頑張ると思う、竹内選手と藤井選手、その時もそれこそ1番の松井がむしろ7番、そうなんですね、めちゃくちゃ選手やっぱりいい選手持ってるので、一発合わせるのは一番怖いかな。そうですね、いい人にはなる、配当的に言うと一番いいでしょうね。で逆に一番じゃの片岡選手が逃げれば番手の4番下工藤選手だって自力足あるから、そうなんです、ね、最後差し目っていう可能性もあるね。で基礎だって4番手っていうところも、ちなみに私もやっぱそう実は予測を立ててきたんです。一応走ってなくなっちゃったんですけど、私も片山さんの気持ちで部長とありますよね、あります、予想を比べようかな。わからないのがこれ、まあ展開によってはちぎれることもあるなと思って、はいはい、竹内選手より強烈じゃないですか、うん、この際どうかなって、まずこれ5点ですから、どうしましょうかね。まずはじゃあ意識が思う2シャッター2点、じゃあまず2シャッターからじゃあお願いします。バトルですからね今回、そう当てることも大事なんですけれども、チーム系に勝つためには、まあ、目指せ3万円ですから、そうなんです、3万円当てないといけないので、なのでまずは2シャッターで決めていきましょう。そうですね、まずじゃあまず2シャッターは2点までということなので2つ出していきたいと思います。
勝の並びにとって8点です。いやそれもね、すごい欲しい。2、1、2、7も欲しいの。欲しいんだけど、まずは2だね。どこから行ったんだっけ。まずここですね。4、2。これは、これ片岡選手が2位だと当たって、2位で工藤選手。はい、そして、バッテリーが届かなかった、届ききらなかった、頭まで出なかった、武井選手。はい、で、今いますよ、2、はい、4、2から。はい、と、あとはこれですね。私もね、2位書いてました。これはいいんじゃないですか。はい、これは、そうです。これも負けたパターンではあるんですけど、一時パクリ捕まえて、パクリ切ったパターン。武井選手結構早めに行くじゃないですか。はい、で、その際、片岡選手がパクリっていうか、だから、本当に私は何も知らないですよ。でも、直すのもあるし、やっぱり色々考えてたから、やっぱり良いかなというところで、そうだね、はい、ここで、じゃあまずは2点決まりました。はい、決まりました。で、私もじゃあ5年以外のところで、3連単2点、はい、なんかちょっといいところないかな。まず一番最初に決めたのはこちら並びの2票なんですよ。そう、ずーっと大事で出してるから、はい、で、先行もすぐ出てきましたけど、3位に負けるところです。はい、っていうところで、もちろん何かというと藤井選手との先行争いもあるかもしれないし、片岡選手との先行争いもあるかもしれないけど、ジャンプにね、上がっている選手もあるだけあって、少し冷静に立ち回れば、やっぱり竹内選手いいやつで、最後やっぱり最終的に届いてくるんじゃないかな。でもその時にどこから9分から竹内選手マッキーだったらちょっときついかなと思ったので、作れるはことも考えられますね。そう、気配のいい片岡選手との組み合わせで2番からマッキーに立たれた方が2番からの1番、その時にはやっぱり4番工藤選手。そうですね。であともう1点選ぶ時にちょっと悩んだんだけれども、2番を選びました。はい、だけれどこの折り返しでちょっと1回、まずはね、やっぱり実際スタンスなのでね、スタンスが一番可愛いから、スタンスがね、そうなんですよ。はい、待ってて、見とかないといけないですよね。見とかならないように、まずはやっぱり何と言っても勝てるためにはやっぱり1着以外がいい。そしてラインが3者、そして工藤選手もやっぱりね、足があるので、さらにこうして下げていったところの4の形もあったんじゃないかなと思って、ここから行かせてもらいました。もう一個ね、今はこれで4点なので、はい、自由に2点選べますね。ここをちょっと、やっぱりね、2社さん、3年さんの方で、はい、ちょっと2社を増えてみましょうか。はい、2社ですね。はい、そういうことでね。やっぱり5点で決まって、我々3万円当たらなきゃいけないんです。そうです、3万円。キーワードを発表していきましょう。キーワード出ておいで、出ておいで、キーワード、キーワ
ーワード、キーワードが出てきました。彼女の名前を当ててください。当ててください。惜しい、惜しくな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 い。名字を当ててください。名字当ててみてください。そんな惜しいの誰？深井さん。深井さん、おかいさん、深井さん。惜しいな。3文字です。誰誰、3文字。よくある名前。よくある、よくある、うん、よくある名前。3文字。3文字。惜しい、惜しい、惜しくない、惜しくはない。もう一声、もう一声。当てたら何かくれるか。当てたら、それ車検購入券ですよ。車検購入券もらえます。さあ、それでは正解発表いきますか。正解発表の紙はどこに行ったんだ。そうだね、正解発表の紙がないぞ。どこにもないよ、書くか。じゃあ、私は誰、正解発表でございます。競輪女子部の候補2期生になります、はい、今日は見学でやってもらいました。名前は、私の名前はあーから始まる、よくある名前です。あおりか、あ、そっちか、あら、お、あら、あら、ち、あら、違うよ、正解者いる、正解者いる、あら、いいです、あらいです、はい、グッズでございます。ニューワードファン、アライでございます。はい、これ誰だよ、感じですよね。そう、アライということで、皆さんですね、この後12レース最終レースまで車検購入券使えますので、はい、3密控えてくださいね。皆さん、はい、ドットコム場合ありますから。そう、なんで最後まで使えますからね。そう、最後まで使えるんで、ちょっとついてるなっていうタイミング見計らって、はい、皆さん車検購入チェックしていただければ、ね、いいなと思います。券売機混み合わないように空気を読んでいただきまして、ね、車間を切っていただきまして、車間切るの大事よ。そうですよ。皆さん、貯めて貯めて車検購入使っていただければと思います。はい、許さないということで、誰もいなくなったところで新井さん、自己紹介お願いします。はい、本日のキーワード、新井かなでございます。よろしくお願いします。はい、お願いします。さあ、競輪女子部は今全部で30人ぐらいいるのかな。なんだかんだ30人ぐらいいますね。全国各地、そうです、ね、西から東と、はい、そう、その中で、まあ、本日本当に初デビュー、そう、初めて、はい、競輪初デビューだね。競輪場初めて来させてもらいました。うん、どう、この雰囲気。こんなにキーワード聞いたらいなくなるんだなっていう、びっくりだよね。そうだよ、本当だよね。最後まで話聞いてくれよ。ね、でも皆さん多分新井という名前は覚えざるを得なくなったんじゃない。覚えてくれましたよ、ね、みんなが各席で新井を書いてくれてると思ったらちょっと興奮します。興奮しますか。エキサイティングですね。エキサイトですね。なんで急にサンドイッチマンみたいな興奮してきたな。興奮してきた、ね、本当に新井かなちゃんは競輪場も初めましてということですので、はい、皆さんね、車検購入した後でも新井かなちゃんにぜひお話でもね、かけていただきまして、はい、ね、仲良くしていただけるとありがたいです。はい、さあ、それでは賑やかな時間をお送りしてまいりましたけれども、はい、この後ですね、第10レースと第12レースの時にまた残念ながら私たち現れてしまいますので、残念ながら現れてしまうので、残念ながら予想を聞いていただくことになります。そうですね、お付き合いいただきたいと思います。はい、さあ、それではですね、最終レースまで引き続きですね、岸和田競輪場、はい、サテライトコナン、そしてサテライト大阪、お楽しみください。ありがとうございました。ありがとうございました。やってきました。やばいね、これさ、一発目大事じゃない、当てられるか当てられないか、はい、一発目次第とか。そうだね、まずがうお、作り終えた。とにかく1、4あたりを中心って感じ。1と4と2、そうですね、竹内選手、片岡選手、あと、まあ、万端の工藤選手、そうだね、ってところが中心にはなってると思うんですけど、うん、白、青、黒か、そうですね、うん、これ取れるとめっちゃ高いと思う。うわ、緊張する。やばいね、勝負だったな。5点ってやばいね。やっぱりなんか高校プレッシャー半端ないんだけど、追いかけなきゃいけない。日本ですね。ね、自分たちがそう、そう、本当にそれ。いや、本当そうです。まあ、競輪も一緒だけど、やっぱり、あれですよね、仕掛け遅くなるとってありますよね。いや、本当に先に仕掛けた方がって。いや、それはあるよね。うん、ありますね。で、向こうがノーヒットだったら気が楽だったのにね。そうですね、そしたらいくらでも好きに変えたじゃん。そうなんですよ、ね、そう、ちょっと考えちゃうな。そうなんですよね。目指せ3万ちょっとこうひねって考えちゃいますよね、いろいろ。どうする、これで一発目からさ、ドンピシャで当たっちゃってさ、でも最高っすよ。一発まくり決まっちゃいますみたいな。そしたらもう鼻水垂らしながら喜びますよ。本当だよ、漏らさないで。漏らさないで。いや、でもそしたらあれだよ、お客さんたちもドットコムかもよ。
本当ですよね。ドットコム。ドットコムみたいなね。ドットコムですね。ケイリンドットコム。ケイリンドットコム。ドットコム。ドット JP やな。JP だ。ケイリンドットコムって何のホームページなの？なんかありそうだね。公式で。ありそうですね。公式で。ケイリンドットコム。ケイリンドットコム。誰が先行するの？まあ、無事で言ったら竹内選手だけど、近況で言ったら片野選手。キーワードみんなが荒井ねみたいな。荒木か、青木かとか言って、エミちゃんとか言って、誰やねん、すごいエミちゃん。だって嫌でも覚えたら読めないじゃん。そう、みんな荒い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 と思って書いたからね。みんないなくなったから。荒いか、正確には荒いだって言われました。荒いだ、違ったみたいイントネーション。荒いな、岸本競輪場のお客さんにも荒いを覚えてもらっちゃったね。ね、今日のキーワードですからね。そうですよ、武道じゃないからね。聞いた瞬間さっていなくなっちゃった。そうで、誰もいない中自己紹介してんの切ない。私の名前でも通るたび、新井でございます、新井でございますって言うのが通るからね。行き場のない気持ちが。行き場のない気持ちが。今日は行き場です。すごい。ダサいでございますよね、今本当に。選挙運動みたいだったよね。しかも途中なんかめっちゃ興奮してるし。なんだ、どうしたみんなが静かに新井を書いてると思ったら興奮してる。新井を書いてる。みんなが新井を書いてる。曲がらだけど新井書いてんだなみたいな。いいですね、いいですね。楽しい。新しい楽しみ見つけた。ね、楽しかった。キーワードは私。私がキーワードしかもそこでね、みんな思い思いの名前言ってくれるから楽しい。思い思いのね、面白かったな。そうそう、田中、鈴木、坂尾。確かによくある。お前は青木だ、青木だって言った。いたいた、違うんだよ。青木になってたよ、途中。青木になってた。青木だったのかもしれないなと思っちゃった。私は青木、やっぱり青木でって青木でって、今と急に変わる。誰も変わせない、本当に。前を竹内選手が取ったね。でも須田選手、いいね。これね、どうなんだろう。竹内選手、まずは8番、4位、1点。まあでもそうだね。そうね、後ろから動かないとね。勝機ないからね。残り2周で藤井選手がトーンと出てきます。村上選手がそこに乗ってきて、え、だいぶ早くなってきたね。ここから、あ、竹内先に行くけど片岡選手が叩き切るのか。いくんだ、叩き切ります。1-4続く。あ、そこ入った。工藤選手がちょっと切れてるかもね。片岡選手もう一回入ればみたいな感じにして入りました。3番手、その方がいいと思う。竹内選手の先行で片岡選手仕事してる。おお、村上選手、工藤選手めっちゃブロックされた。工藤選手いい仕事した。ああ、いいのか、いいじゃん、いいんじゃない。あ、どれがいい。あるよあるよあるよ。1-4、2-4、2-4でもいいけど、1-4-4でもいい、1-2でもいい、1-2でもいい、誰も良くないけど、なんで1-4でもいい、1-4でもいい。よー、でもこれさ、2社服じゃない。服です、2社服だね。でも1000円入ってます。いくら、でも4倍ぐらいだって言うんですけど。でもこれで4000取ったら、なんでガミか。あー、やばれ、待って、ちょっと待って、2社単じゃないんだよね。2社単じゃないんだよね。3連単何でしたっけ、3連単何でしたっけ。3連単ないんだよ。ないんすか。そう、214か241だから。あー、竹内選手、しかもすんごい、7着ぐらい、8着ぐらい。こっちか、普通にこっちか。素直に41だね。ですね、これは4-1、え、しかも6なの。3-6-8は8がそうなんです。え、待って、2社服で、でも4番やったとして1000円で4000だよ。4000ですね。まあトントンぐらい。まあまあ、こっからじゃないですか。あのオケラよりいいっすよ。これ2社単だともうちょっとついたからね。いや、でも2社単じゃ、でもいや、でも良かったと思いますよ、この選択で。でも待って、まずだってさ、チーム K って1ヒット2射単であれでしょ、25,600円でしょ。ってことも1ヒットっていう意味でも一緒じゃん。そうですよ、ヒット数はすでにもうそう並んだ、もう並んだ、もうタイ、もうむしろ勝つしかない。だってこっから2レースあるんですよ。そうだよ、もう、え、もう勝っ
ったようなもんじゃない？勝ちましたね。別に的中金なんてどうでもよくない？でもね、的中数ですね。ルールが変えてきた。いかにお客様の信頼を得るかって言ったらやっぱり的中数でしょ。そうですよ。だって花丸つけれますからね、今の第8レースに。そうですよ。そうですよ。100点みたいなもんでしょ。100点だもん。花丸なんつったら。もう100点だ。よし、OK。じゃあ、お客さんの勘。とりあえず、1ヒット。いや、でもこれいいっすね。OK、OK。よかったと思います。そうそう、向こうなんてもう、あよくばノーヒットだったから。そうですね。ほとんどノーヒットみたいなもんだから。そう、もうノーヒットでしたよ。K チーム、チーム系、K チーム？よくわかんないけど。バチバチ。あといくらかだ。そうですね、それをちょっとしっかり見届けないと。6倍ぐらいになっててほしいな。6倍、そうですね、そしたらいい感じですね。6倍がいい。やばい、9レースの根田たかしまた始まった、一人でほら私たかしの歌歌いたくなっちゃうんだな、たかし見ると。そう、たかしのレースは残念ながら予想できない。そうなんです、個人的に買います、ね、個人的に歌うだけでしょ。歌でもここは変えますよ。あれでも根田たかしの歌ってまだみんなには披露してないんだっけ。私がじゃあミクチャでやったぐらいです。ここではまだ、ここではまだ、ここではまだやってない。ここでやっていいのかカフェやっていいのかなと思って。間の時間に歌うやばいね。自作のね、歌ね。オリジナルソングいっぱいあるからね。そうですね、オリジナルソングばっか歌ってるの、本当に。あなたはたかしみたいなね。そう、私もたかし。あなたはイシスでしょ。あなたはイシス。たかしにならないでしょ。それじゃあ青木になっちゃうから。じゃあ、それで着ぐれは安吉だから。着ぐれは安吉だよ。そうだよ。東口は吉友だよ。どうでもいい。どうでもいいわ。あ、540円。よし、ガミってなかった。これ誰、プロレスラー喜び方どうなってますか。いや、あれ純粋に今ね、純粋に反応だった今ね。喜びの感情がおかしい。作ってたの540円やった。どっちとも取れる動きですよね。本当に悔しいのかな。喜びがね、溢れた。すごくね、5点で5000円で5400円で返ってきた。すごい。いや、もうやっぱね、もうね、もう勝ちですよ。いや、もうこれ勝ったも同然。てか、結局内容が全てじゃん。そう、内容が全てだから。いや、ね、買い方が上手かった、我々が。そうだよね、多分。買い方が上手かった。いや、上手かった、私たち。なんかもうちょっと気持ちが楽になってきた。早い、まだ早い。いや、もうあと2万円ぐらいでしょ。いや、もう勝ちましたよね。多分。そうか、あと2万円か。うん、今も勝ちました。やっぱりね、あのレースもバトルも内容だから。内容ですよ、やっぱりね。ね、一人でポーンね、うん、行ってね、一人 でね、ラインちぎれて、いい着って言ってもみんな怒られるじゃないですか。そうですよ、まずは内容ですから。内容だということで。でも OK って言われても喋り続けるね。誰も切らせない。誰も切らない。切らせるね。まずは1ヒット。イエーイ、トゥース。よっしゃ。さて、はい、お待たせしていたのか、また来やがったかなのか、どちらなんでしょうかね。そうなんですよ、お待たせしていたのか、私たちが勝手に待ってただけなのか。そう、私たちは勝手に待ってましたね、とりあえず。はい、はい、さあ、どちらにしてもですね、予想会第2回目を行っていきたいと思うんですけど、はい、まず第1回目バチレース、見事2着1点で的中。ささやかな拍手をいただきました。ささやかな拍手、はい、でもこれマジで大きいと思うんですよ、私マジで。え、だってチャンスは3回だよ。いや、本当ですよ。それで一発目から取れてるんですから。で、高校だからこそ最初のね、チーム K が、まあ、約2万5000円ぐらいでしょ。そうなんですよ。1回でもヒットしておかないと、やっぱり気持ちがどんどん弱ってくると、競輪選手も、いや、うちら実力がないとは思ってないんだけど。いや、ありますよ、足はあります。足はあると思うんですけど、やっぱり当たらない当たらないってなってくると、私たちの気持ちが弱ってきちゃうので。そうなんですよ。そう、まずは1ヒット、1ヒットですよ。いや、もはや勝ったと思ってますけどね。いや、本当に、あのね、チーム K の時もいらっしゃったお客様方がいらっしゃると思うんですけれども、ね、チーム K もなんといっても2射段が1点、整備のところが1ヒットして2万5000円ぐらいなんです。いや、そうなんです。だから我々はすでにその1ヒットをクリアしている。1ヒットもう並んでるということは、ヒット率で言ったらもう勝ったようなもんですよ。もう勝ってます。試合のと、だって野球で言ったらヒットって言ったら相当でかい。いや、本当にヒットは相当打てないですから。そうです。あ、3割打てたらマジ天才ですから。でしょ。で、今日3割中のもう1ヒットしてるから。そうですよ。もう天才ですよ。もう天才ですよ。ね、本当にちょっと興奮気味なんですよ。そう、あ
も興奮してるけど、ミニミラも興奮してるよ。みんなサンドウィッチマンなのか。本当にね。そう。でもヒットしたからこそ皆さんにね、ちょっとご注目いただきたいなと思ってますけれども。はい、さあ、それではここからの時間は本日のキーワードの新井からも登場ということで。はい、はい、キーワードは新井からです、はい。キーワードです。よろしくお願いします。はい。さあ、新井さん、はい、本当に初めての競輪案件ということなんですけど、うん、ね、競輪のデビュー戦となりますが、はい、ね、どうですか、気合いの方が。気合いはすごいんですけど、はい、もうキーワード発表したからやりきったかもね。え、もう仕事終わり？もう何、先行した？そう、あとよろしくみたいな。いらんかけ、発信ね、発信はしてくれたみたいな感じね。それはまあまあ嘘なんですけど、うん、もちろん当てる気でしますよ。やばいね。いや本当にですね、あの新井かなちゃん、あのビギナーとしてね、あの、うん、まあ、競輪講習とかもね、受けながら勉強すごい頑張ってくれてるんですけど、はい、ビギナーなんだけど、かなり勝負師です。いや、本当にそう。かなり。しかも、勝ちたいからね。狙っていきたいですよね。そうですね。なんで、ちょっとね、はい、今日はあの点数がね、いろいろ限られてるんでね、皆さんにお伝えしていける点数5点までになるんですけども、はい、ちょっとね、いろんなお話していくんで、聞いていただけたら嬉しいです。はい、まずは、じゃあワイドを書いてもらいましょうか。はい、ね、かなちゃんの狙い目ですね。さて、ワイド。でも、これで、2、3倍大体2、3倍ぐらいあるので、マックス2.8倍ぐらいですね。と、ここに少し強弱を置いて、1500円にしたんだよね。1500円。そう、やっぱり今回点数が5点というふうにやっぱ絞られているってところなので、うん、ちょっとあの配分考えながら。そうなの。これで1500円にすれば、まあ、うまくいけば、ね、3000円から5000円ぐらいまでにはなるかなという。そうですね、だからまあ抑えというか、こう取りこぼさないように、うん、ってところですね。そうだね。で、カッコで自分の本当の3連単書いてくれます。本当に、そう、本当に買いたいというかね。本当はこれだったんで、ね、ルールね、ルールとしては本当そう、5点までだけ決まってるので、本当に買いたかったもの、うん、そうだね。その相手1、3から4と短期なんだけど、野田君選手にも期待してというところを本当は予想していってくれてますと、はい、ただ勝負だから、そう、そう、私たちは的中金で勝たなければいけないから、そうなんですね、うん、そう、その辺も頭脳戦で戦わせていただきたいと思いますよ。はい、頭脳戦なんですよね。そう、で、続いて、イシスは2社間担当と。はい、2社間担当なんですけども、うん、やはりまあ、ここはですね、まあ、私は本当に東口選手中心に考えてるんですね。はい、あの、まあ、稲毛選手、まあ、この中だと逃げるの、今回は稲毛選手だと踏んでるんですよ。うん、となったらやっぱ番手、しかもまあ東口選手は、もう、こう和歌山、こう来たら、刺すでしょと。東口選手は多分ね、刺すと刺す人なんですよ。そうだね、やっぱり、うん、まあ、いつも見ててもやっぱりそういう、まあ、展開を本当によく見るっていうところで、やっぱり3頭でいきたいなってところなので、うん、まず1個目は、あれですね、3から5、普通にライン、やっぱさっきラインに来てたじゃないですか、うん、あのまあ、で何回かに1回結構大きな配当出てますけど、やっぱりラインを抑えておくのも大事だなと、はい、3、5、3号で 8.7 倍です。そうと、本当はでもこっちじゃなくて、私としてはまあ私の本命はこっち、どこに行くのか、見えるかな。いや、私もね、3号って書いた瞬間にクソでけえなと思って、絶対もう1点入らなくないって思ったの。そうですね、これはちょっといけなかったですね。3号と3-7ですね、うん、はい、3-7、3-7、はい、山田選手ね。そうなんですよ、うん、まあ、2-7のライン、ここね、まあ、昨日もここ2人、連携してるんですよね、松川選手、山田選手がね、うん、っていうところで、まあ、昨日は松川選手が打ち詰まれてしまって、山田選手が自分で出ていく展開になったと、うん、で、2日連続で同じことにはならんだろうとは思うんですけども、そうなんだよね、まあ、こんだけやっぱり、まあ、やっぱり足のある選手ばっかりなので、準決勝ですから、準決勝なので、うん、やっぱり着順すごい関係ある、まあ、2着なんですよね、3着かな、ここ、うん、3着かですね、ってなった時にやっぱり本当にまくりまくりになると思うんですよ、うん、その時に松川選手また打ち包まれたりしたら、まあ、自分で出ていくよねと、うん、山田選手昨日の流れもまああるよねと、うん、そうだね、そうっていうところと、あとやっぱり
まあ、やっぱり稲垣選手逃げてくれれば、そうだね、東口選手は、東口選手は、感動になると思うので、やっぱり3、7も欲しいなっていうところで、ちょっとやっぱ、オッズもちょっといいと思うんです、3、7だったら。そうだよね。そうなんですよ、3、7で15枚あるんで。そっか。じゃあその分で行っておいくら入れたんでしたっけ？これ1000円ずつですか？1000円ずつですね。はい。これ1000円ずつ。はい。そうね。この辺で捉えられれば37ぐらい行けば1万5000円ぐらいまで行くか。そうなんですよ。だからここで結構いいですよね。37取れて1万5000円で。だってこれ悪いけど今のところダブルヒットだってあるわけだよ。あります。351とか371とかになれば両方ヒットだよ。いやこれは取れたら美味しいですよね。そしたらね1万5000円。そしてだいたい3000円から5000円になってもしかしたら2万円。そう、ここでもうトントンクリア。そうクリアみたいな。クリアですよ。可能性ありますよ。ボックボックみたいな。ボックボックみたいな。チーム系ボックボックみたいなことになりますから、ね。そうですよ。とりあえずね今ワンパン食らわしたからね。もうワンパンですよ。ワンパンいったからワンヒットいったから。1回目ワンパンは決まったんです。そうなんですよ。本当に。で、私が3連単、いや、よくよく考えたら3連単2点ってやばくないと思って、ね、やばい、1箇所折り返したらおしまいです。ねえ、だって504通りあるうちの2点だよ。これでね、これで当てたらさ、場内揺れ動くよ。いや、震源地、岸和田競輪場だよ。私が飛びますよ、本当に。それで揺れる。私がそれぐらいの勢いですから、全力で考えたら、ね、全力で考えました。でもやっぱり私が一番考えられるなと思ったのは5番車の稲毛選手。まずここ逃げてもらいましょう。いや逃げてもらうんですよ今回は。稲毛選手、私はそれしか想像つかないんですよ。逃げてもらって和歌山同県2人なんですから決めてもらいましょうと言いたいところなんですけど、まず53逃げます。引き勢頼んだ。そう、まずは、4番のさ、野田選手は花だよね。これ一発だよね、一撃だよね。ね、チーム系お疲れ様でした。年末来なくて大丈夫じゃないって言うぐらいね。そう、すげえことになると思う。そう、それはわかる。そう、で、多分ね、吉田選手も昨日ね、それこそ竹内優作選手の中段を取っていって、そこからトーンって決まってるから、そうですよね、最近レースがすごく上手くなってるの。はい、なんで、ここが取れれば、4番手からなら12分にあるだろうと。そうですね、4番手からでいけますね。でもさっきの今度はイシスの話になってくるわけよ。松川選手が、おい、ちょっと待ったと。それじゃ俺、また今日もやべえじゃねえかと。そうそう、昨日の二の舞は嫌だとね。そう、そうだったら、じゃあ536逃げます。198、また好位取ってきたってことを吉田選手、調子いいだけにありえる。27、うっそ、ちょっと待って、早めに行かなきゃって言って、早めに行きます。はい、ってなってきたときに、そうよ、4もあるね。あるんだよな。4点で行くと4000点ぐらい行きたくないですか？それぐらいの勢いじゃん。2点だからね。2点で4、一撃ヒット決められたら、ね、もうだってここであれじゃない？あの終了じゃない？いや終了ですよ。そうですよ、コールド勝ちだよ私たち。もう3レース、12レースは私たちもうニヤニヤしながら予想する。そうですよ、もう打ち止めになっちゃうから。なのでここからの、まあ申し訳ないんだけどやっぱり東口選手早いので、特に直線短い分、うん、早めに出てきて、多分吉田選手あたりが見えてきたらちょっと早めでも踏むと思うのよ。そう、踏みます踏みます。で、行きます、焦って行きます、行くんだけど行ききれません。そしたら昨日みたいにまたうっそー、俺もう一回出るみたいな感じに出てきましたってなった時に、私的には最終的にはやっぱり昨日力強くね行きましたので、はい、1番、3番、7番っていうところ、本当この3人のボックスとか買いたいのよ。服とか買いたいけど2点だからルールがそうですね。そうなので、そう早めに行くとか焦るとかちょっとタイミングずれるとかで、そうですね、東口選手よくあるんですよ。ちょっと早めとかタイミングずれて1着取ろうと思って2着差とか ありますね。そうライン崩れちゃうみたいな。ありますね。なので137、137から行こうと思います。でもこれじゃあ本当トリプル取りもありますよ、ね、あるの、本当すごい。見るよ、長いですね。トリプルヒットもあるかもしれない。すごい。いや、ない。なんでそういうこと言うの？あるないまだわかんないでしょ。結果出てないんだから。どう思ってもワイド入ってるのじゃあ。ねえ、いけるな。
でもしかしたら分からないけど、ナナのスピードがね、はい、すごい昨日も良かっただけに、ナナ、はい、がもしかしたらこの2人を飲み込んでいく、外側からごちそうさんですって、ごちそうさんですってナナが来た時に、なんで2点にしなきゃいけないのよって思うんだけれども、はい、悩んだけど、3-1。ねえ、どうする？この組み合わせの違うところになったら、いや本当やっぱりね、5点に4行きたいんですよ。でもこれ5点なの、だから5点だから、あもう本当にみんな自由に喋るね、自由にコミュニケーションみたいになってるね。4から1体でしょ。7-3-4 9かな、9か神山選手 ね、 ね、でも1が逃げれば9が十二分にありますよ ね、 すね、確かに。しかも好意だからどっちにしてもね、うまくなってるから神山選手もあると思うし、じゃ続ければ、いやもちろん飲んだのよ、ラゲン選手なんていつでも外しちゃダメよ、穴目としては。いや本当ですよ、そうなんですよ。でも聞いて、何十回も言うけど私たち5点までしか選べないのそうなの、今週の一発なわけですよ。でもだから5点だからこそ、ちょっと、うん、あのもう全部ない、あのおい、なくない。いやこれでもうこれで当たったらお父さんすいませんでしたって言って、ね、言ってくれば、ね、に来てもらうね、本当に恐れ入りましたっつって。大丈夫、渡したら。おマジでやった。今日はお祭りだっつって。そうだから、そうちょっとあのひねったところ行きたくなるんですよね、はい、5点なんで、うん、逆にね。そうなんだよね。そうなんですよ。そう。綺麗なみんな。ありがとうございます。競輪女子部です。急に声か。コイリン女子部です。皆さんよろしくお願いいたします。あの子一番綺麗な、やったー、ね、今日のキーワードです。嬉しい限りですね。はい、さあということでね、あっという間に佐世保第10レースということなんですけど、はい、これでトリプルヒットになったらもうホームランみたいなもんですよ。ヒットからのホームランですよ。ホームランですよ、本当に。やばいですね、皆さん。ホームランが出るかどうか、本当ですよ。どうぞご期待いただきたいと思います。はい、さあということで皆さんね、引き続き佐世保競輪第10レースお楽しみいただきたいと思います。ありがとうございました、はい、ありがとうございました。待って、とりあえず1か3が来ればいいんだよ。そうですね、そう、とにかく1か3、1、3、だってダブルヒットまであるから、1、3、7の方がいいですね。そうだね、1と3が来れば何かしらは当たりそうじゃない。あれがあれであるね。いや意外とさ、残り2万がいけるか微妙なところかな。だって次硬いと見れば、そうですね、だから相当だって3点でも安いよ、8倍とかだよ。やばいですね、距離2025年の周回数に5点逆に買わなきゃってところで。そうですね、そう、5番の中から1番の吉田から、そして2番の増田から並びが選びました。うん、5点、あ、5点以内だから2点でも1点でもいいですか。1番は茨城、吉田拓也。5点まで1点でもいいの。1点でもいいの。え、確かにな、1991-6のさ、2500円にする。5番が若い、そしたら勝てんじゃん。ただ6見ちゃったのダメ。あの3着がちょっとずれた時あれだったから、切れたりした時ちょっとあれだなって。8倍かける2500によりまして、準決勝戦1組目が争われます。2500円、8倍、2500円8倍、え、2500円8倍でした。え、8倍のところ2500円かけても、2万にしかなんない。なんだとしたら、え、まあ、ダメージは勝てないじゃん、ここ勝たなきゃ。あれ、勝ちますよ、ここは勝つんですよ、ここ勝つよね。え、結構このレースにかかってない。だって次多分ガチガチでいいんだよ、山崎健人からの、山崎で、平井さんですよね。え、次ではちょっと無理だよ。今年のいや、ここ取るんですよ、私たちはここで取るから。そうだ、全部取りましょう。ここ大重要レースじゃん。いや、ここは取りますよ、取れる、取れる、取れるよね。いや取れる、私疑ってないもん。私は東口吉友選手を疑っていないの。いや東口選手は3着までには来ると思う。だし
3番の東中、3番も抑えてる、和歌山コンビが飛び出してきました。前取って稲毛選手多分引いていつも通りでしょ、かましていきます。1番の吉田拓也が3番で、2番の松川隆弘、4番車野田源一、そして両者の後ろから上がっていきますのは6番車の島野浩二、和歌山コンビとの連携で中近ラインが転弾です。やばい。9番の神山拓也、そして8番の砂川優太も上がってきまして、こちらは吉田と連携、栃木場連携の後ろに福島8番の砂川の東日本ラインは中断です。2番の松川には7番の山田洋平が最後の連携の松川連、まあ車番良くないし、九州勢から西村が追加した。まずは松川県庁短期戦で初手最高です。レースは2週間に入っています。先頭は5番の稲毛です。昨日は道中しのいでまくって東口とのワンツーでありました。追走の東口、一旦はバンテスク運のつくレースを見せたんですが、道中はブロックを乗り越えた稲毛との現地集合でありました。6番の島田、日曜戦は繰り上がっての4着、その突きを生かしたいところです。1番の吉田拓也は4番手にいます。日曜戦はライン上位独占、吉田着でありました。追っていくのは9番の神山、吉田とはもちろん連携多数、ラインの岩土地連携の後ろには8番の繋がり、日曜戦同様吉田の3番手を回っていきます。2番の松川隆弘は7番手初手のポジション、競争は3週間になります。気配の良さは確かな松川、山田の前での再度の戦い、ここでダブルヒットになればトントンで状況判断を見せています。そうですね、4番車野田源一は短期で、ここそれは最高であります、ね、まあ、外が無理なら内へという戦術の幅広げてきています。むしろ私たちのバトルのために選手が空気読んで、空気を読んでもらいたい、選手が空気読んでほしいな。だから参考段階でいくところ、あんま出てくるね、早めに動いてみせるのが、まあ、山田、その両者を短期4番の野田、まあ、普通に九州ラインだね。さあ、そうですね、九州ラインだね、思ったんですよ、九州で3人にならないんだね。野田源は自分で一人でやれるもんね。短期のイメージすごいありますよね、うん、これこれ、あ、切り替えた、あら、稲毛選手突っ張ったよ、まあ、で吉田選手を後方に置こうとしたのかな、落ち着いて4番手、あれ、ね、待って、稲毛選手大丈夫、残り1周半なんだけど、で引きました、突っ張ろうと見せかけて吉田選手を逃がして、吉田選手も後ろチラチラ見てるよ、私の想像してる展開とは全然違う、この展開じゃないですね、待って、やばくないこれ、やばい、これやばいって、そうそう、やばいよ、間に合う、ちょっとやばいよこれは、待って、だからはしんどいんじゃない、待って待って、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、いやこれダメ、ちょっと待って、東口、なんか隙間ない、なんか隙間ない、なんか隙間ないの、ダメだ、そう間に合ってない、全然間に合ってない、1球だよ、1球第10レースは準決勝戦の1組、これを変えてるやつだ、そう、吉田選手が先行した時の9だよっつって、1番の吉田拓也、まさに後ろを信じての全力疾走となりました。9番の神山拓也、その後ろ続きました。8番の砂川も3番手で仕事をいたしました。まずは岩戸地両者のワンツー決着、どっちだろう、1着優勢、1番は吉田拓也の逃げ切りか、9番の神山拓也どうでしょうか、両者の接戦、1番9番か、吉田選手逃げたか、そして3着争い、8番の砂田優太に4番車野田源一、最後コースを見極め突っ込んでの8番、いや稲毛選手微妙な感じのペースになっちゃったね、ちょっと遅かったですね、そっか、さあここはもうなんかスピード速くなっちゃってからでしたもんね、なっていましたけれども、だいぶ尾形さん、なんで松川選手出させなかったんだろう、切らせなかったんだろう、じゃないですね、そうですね、先行策になりましたね、はい、まあ、まくりかましはね、ちょっと今の状態でした、神山ね、そうだよね、吉田選手が先行じゃないけど、一旦出たところをいつも通りドーンとかじゃないの、そうすると組み合いになっちゃうとか、でちょっと待っちゃったんですかね、ねー、どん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 なんか最初はこうね、後ろ見てる様子だったけど、いや、ここ勝負だったよね、ってかこれによって12レースの買い方をめっちゃ考えなきゃいけなくなったよ、考えなさないといけないですね、なって2万になるように考えなきゃいけないの、お知らせします、ただいまのレースの3着は4番と8番の、そう、あの硬く買えないか、硬いところ1点とか2点とかに5000円ドンとか1着
基本的に考えてね、最終12レースの準決勝戦っていうのは、まあ、メインの選手ね、地元でメイン一番勝ってほしい選手っていうのが入ってて、ここでは山崎健人選手が入ってるのよ。そう、地元記念なんです。そう、先ほどまで番組内では11レースの選手、しかも誕生日開催ですね。誕生日開催って考えると、山崎選手のラインからっていうのが一番人気だと思うのね。いや、まあまあもうここですよね、買うのは。でも買ってくれって、もうすごい申し訳ない、受け出てくるもん。そう、ボーンって。そうですね、基本的には勝たなきゃいけないし、準決勝戦なので3着まで入ればいいと思えば、山崎選手はちょっと早めでもラインを連れて味方を1人でも多く決勝戦乗せた方がいいわけよ。そうですね。ということは山崎選手は早めにラインで3着決まる競争するんじゃないかと。だからまあ刺されても19ぐらいね。そう、だから私1点で行くなら196で5000円ドンとかどうだみたいな。まあそれか2着単19にドンでもいいかもしれないですけど、その3着が分かんないから。19でいくらかだよね。あとは5000円、1級でいくらなんだろう、そのオッズは。2倍ぐらい。いや、今さ、これルールの抜け目を一生懸命探してた。これもしも10レースがダメだった場合と思ったら、ルール2を見ると1レースの買い目は1チーム5点まで出入ってるの。5点じゃない、5点で切れてないのね。5点までって書いてあるわけよ。じゃあ4321 OK ってことだよね。そうですよ。あの日本語大丈夫だよね。あの辞書で調べてもらえると、までとはまでとはまでで、までとはまでだよね。まで、でってことだよね。今もうね、オッズ見てるのもね、今ちょっとまず見ますよ。え、ちょっとさ、1点勝負どうとか言ってみる。それもあり。え、待って、あ、もう19で 2.8 倍か。いや、191で 3.2 倍だったら、1961.5000円で潔く6まで、潔くですよ。6までいきますか。だってどうせ私たち遠征組なんだからさ。まあまあ、当たって砕けるぐらいの勢いでいいんじゃね。いや、本当ですよ。でもただですね、あの、そうですね、2万円だからな。そう、そうだな。そうですよ。でも、三谷選手とかもいるんだよな。三谷選手いるし。いや、潔く散ろうよ。散る時はだよ。いや、そうですね。どうせさ、もともと西なんだよ。チーム K っていうのは西で、やっぱり地元なんですよ。城なんですよ。地元開催みたいなもんね。そう、外側からその城をおーって、ダメ元でおーって東から来るわけですから。だから、まああれですよね、向こうの、向こうが3万人の軍勢だとして、こっち100人ぐらい。そう。で、最後は、1点で、そう、1点のクリーンなしみたいな感じで綺麗に終わりました。我が人生、いっぺんに台無し。そうそうそう、台無し。どう、こういうのだって仁義なき戦いだよ。もう負け、仁義なき戦いなんだったら、まず最後は1点勝負で。まあそうですね。どうですか。いや、それもいいと思います。でも個人的にはアフロ推しとしては押し切りも欲しいですよね。あの、個人的には押し切って欲しいですよ。あ、どうする、最後じゃんけんか、私たちもここで戦いで決める。ここも仁義なき。何度ですか。ここも仁義なきか。殴り合い。イシスがじゃんけんで勝ったら押し切り、押し切りで、私が勝ったら差し切り、差し切り、差し切り、差し切り。ここでじゃんけん大会やる。いや、本当はこれは和平条約で行きたいですよ。本当はやるなら和平条約で行きたい。だってそれじゃ勝てないかもよ。19916の2点にする。9番、あ、そうですね、そしたら2500円ですよ。2点悔いなしでいく。2点悔いで2人で台無し。2人とグザーッ。待ってくださいね。3以上見ますよ。3点6倍ぐらいだから、2500円。じゃあ正直ちょっとだけ勝てないよ。ちょっとだけ勝てない。2万円なの。913.4倍、8倍8倍なの。そう、今回私中国じゃん。そう、8倍8倍だから、そっか、まあ勝負負けぐらいかも。それよりは散った方がいい。負け狙うよりは散りましょう。マジか。どっちになるのか、本番をお楽しみに。それでは、いよいよ最終です。最後です。ちょっと声が暗くなっているのもお分かりの通り、イシスさんのところを振り返ってもらえると分かるんですけれども、
0円本当。いやでもね、あのいやこれはでもあの逆だったんですよ、展開がね。いや本当ですよ、吉田選手逃げちゃったじゃん。ねえ、ちょっとでもやっぱり力強かった。まあ、吉田選手逃げた時に稲毛選手あの遅かったんですね、多分ね。稲毛選手だって突っ張るのかどうするのか、そうもうちょっとなんかね、そうちょっとタイミングずれたというか、なんかちょっと最後間に合わずになりましたね。そうだったね。ぶっちゃけそのね、プランニング的にはこれ第10レースが取れればここでもうトントンになってて、そうそうチーム K といい形でね、そう勝負ができるはずだったわけよ。そうなんですね。でもちょっとここに来て12レース、結局だって12レースの決勝という、あ準決勝ということはこれはね、最終やっぱり岡田区地元のところでと、いやもうここはなるわけでしょ、ガチガチですよね。そうなんですよ。なのでどうしたら勝てるのかというところを、はい、ちょっと本当に言っていいですか、私、はい、アフロファンとして言っていいですか、う、ねうん、私もめちゃくちゃアフロファンを公言して人生生きてるんですけど、でも髪はアフロじゃないの。あ、私アフロしてきましょうか。ピンクストレート。そこまで好きならさ、シスもアフロにしてみたら。アフロにしましょうか、私も。ねえ、そう。なんか6時間ぐらいパーマかけるらしいですよね、アフロってね。そんなにかけるの。そうみたいですよ。私髪の毛なくなるんじゃないですか、大丈夫ですか。長くない？いいんじゃない、アフロが出てくる時だけあのアフロのヘアに変えるとか。パンチ。まだちょっと気合が伝わってこない。本当ですか。全然わかんない。いや、もう愛は深いです。愛は深いですけどね。おうおうおう、いやでもその、山崎健人選手、この度ですね、もともとナショナルチームの B にいたんですけど、今回昇格しまして、はい、ナショナルチーム A に、上がったんですよ。そうなんですね。すごいね、本当に昭和だね。昭和ですよ。昭和ですよ。令和なのに昭和ですよ。そうなんですよ。本当に、いやもうそれって普通すごいことなんですよ。ナショナルチーム A に上がるし、よくわかんないんだけどさ、はい、やっぱりナショナルチームB より A の方がすごい。いや A は確実にめっちゃやばい、すごいです。やっぱりでもほら A B C で昭和的に言うと C が一番すごいじゃん。まあまあそれはあの、うん、なんていうんですか、エッチスケッチワンタッチ的なことじゃないですか。そういうこと。それとは違うのね。また違う感じなんですよ。はいはいはい。あのあれですよ、やっぱりあの A っていうのは A ですから。やっぱそうなんだ。そうなんです。トリプル A 的な、ね。トリプル A 的な、それ A B C。A また A。そうだからそういうこともあって、うん、やっぱりあの足はもうこの中ではもうダントツですよ、まあ、本当にもうここね本当に、まあ、去年 の, あの4ヶ月の安定停止もありまして、はい、あのその後、まあ、ちょっとねあのしんどい時期やりましたけど、あの、ね、うん、この前の新郎杯の、ね、落車もあったりしたんだけど、うん、その後からですよ、はい、この前の F1 見ました、うん、クルメ、うん、え1着2着2着、うん、いやもう戻してるって、戻してるなんてもんじゃねえよ、めっちゃ強いって、誰に喋ってるんだよ、足あるってみたいな、どこ見てるんだよ、ちょっとね、あの誰かに歌いて、今何サテライトコナンとサテライト大阪の方にお話してた感じ、そうなの、みんな叶えてるね。そうなのよ、本当にだから、いやここすな、もういつも前場所もそうだし、うん、その前もそうだし、山崎は今暑いっすよ。いやずっと暑いけどね。ずっと暑いんだけど、また今めちゃくちゃこう、うん、ガーンと来てますよ。まあ確かにね。なんか冷静にレースできる。まあそれもあるよね。はい、うん。しかも後ろの井上雅紀選手との相性っていう。相性最高なんだわこの二人、私。まあ大抵刺されてること多いんですけどね。ねえ、ね、そこがどうなるって感じなんだけど。そう、でも今だったらまあ。地元のやっぱり佐世保、まあでもしばらくずっと伊豆で練習してるってこともあって、うん、地元のやっぱりバンク久々だと思うんですよね。だからそういう意味ではコンディションどうなのかなってところはあるけれども、この2人の連携はもう間違いないと思うんで切れないですね。まあ確かにね、うん、でもさ、ここまでさ、その長崎ライン推しとか、はい、そう、それこそアフロ推しということを伝えてしまうと、かなちゃんこの後話しづらいんじゃない。ただ私も、はい、うん、結局3連単で予測してきて、うん、私的に言うと、うん、結局やっぱり山崎さん強いかな、強いね、そこは一番の、うん、井上選手も切れないかな、うん、ただ頑張ったものの、ものの私は3番小川選手がクリアじゃないかなって思います。うまいこと言うわ、出た、そうなんだよ、小川選手はそうですよ、元料理人ですよ、元ね、いたない料理人のね、ここで調理できるのかっつ、魚さばかれちまうよ、魚かよ、アフロさばこうぞ、さばかれちまう、
否定絡めちゃうよ。まあ確かに。まあ頑張って地元頑張ってほしいなっていうのもあり、こういくのもありかなと思ってます。でも確かに岡田選手時代性ありますからね、自力もあるし。まあね、私も919から6じゃないとこ行くなら3だと思ってるんだけど、高部ちゃんの狙い目、自由一点は今回はどうなったわけ？まあ、書いていただきましょう。私は913の3、3連単、3連単1点。すごいね、ビギナーって言ってるのに全部3連単で聞くのね。3連単で4回だよ。素晴らしいです。忘れてました、他の買い方。そうですよ、本当に、すいません。いやー、でも91、押し切りの方なんだ。そうですね、はい、でも押し切りはやっぱ気持ちいいですけどね。ただ今日3着までと考えるのであれば、そうだろう、まあ、早めに行くだろうってことを考えると刺し目の方がやっぱ人気は集まるのかなって感じはするけど、まあ個人的には押し切ってほしいですけどね、うん、そうなんだよね。今1級で3倍だから3万人気ぐらいじゃないですか。4万人4万人気ぐらいだから、うん、急に1の押し切りになると3連単少しつくかなとは思うんですが、3出ししてないですね。ね、でももうイシスの2車単2点は聞かなくても分かる9119でしょ。いやもう考えましたよ。例えば93とか13とか、うんうん、考えましたよ、うん、けどここ長崎の山崎と井上を信用しないで誰を信用するんだって、うん、本当そうだよ、ね、それしなかったら多分これで、あの、まあ、もちろん個人的な車検で9119は買ってますけど、うん、個人的な、そう、これ買わなかったらね、私推しとか言ってちゃいけない、うん、この2人を信じられないんだったら競輪買っちゃいけない。私は確かにね、自分の推し面ですから。そう、はい、この連携大好きなんですよ私。そうだよね、すごい来ないじゃないんだよ、買い続ける、狙い続けるんだよ。そうで、さらに別に、まあ、推しだけもそうなんで、この2人が、うん、今度準決勝で佐世保で買わないわけないじゃん、うん、みたいな。本当に告白タイムですね。もうまるで金目越しで応援しているファンだからみたいな、ね、こんな感じよ。本当そうっすよ、熱が伝わってくるよ。買わないわけないじゃん、もうだから、ね、何も言わず9119なんですよ私は。そうだよね、もう2車単それしかないと。でも9119だとさ激安ですよ。そう、3倍に 3.3 倍だって。いやさ、本当、いや分かる、もうみんなの気持ち本当によく分かる。待って、もうだよね、だよね、安すぎな、本当だよね。なんでもこれじゃないとしたらですよ、各自書いてきますよ。うわ、じゃないとしたら、まあ93、39、私はいらない、やばい、913でも 9.1 倍だもん。2車単で3倍でしょ、どっち取っても。3連単で913、9倍。え、待って、だって私たちチーム系との差が2万ポイントなのね。いや、2万ポイントこれじゃ取れない、取れないよ。いやでも、と思います。でもこれここ変わってどうする、佐世保記念って。いや、だったら訴えてる、訴えてる、なんて取れるやろ。私も2車単、まあ、どちらかというとだけど、刺す方ね。そうです、刺す方もやっぱり準決勝なので、一人でも多く味方を連れていきましょう。そしてライン3車、早めでもいいので、できれればというところで、1本だったら196、オンリーでいいかなと思ってるの。196で、抑えるなら916なんだけど、どう？え、今これ3連単どうなの？916で 8.4 倍。196も、うわ、8倍だった。10倍切るんですもんね。待って、じゃあだって例えばこれをだよ、全部さ、さっきみたいに1000円ずつでなんて入れたら勝てないんだって。いや、そうなんですよ、全然勝てない、弱いもん。いやでもね、でも硬いんだよここは。だけどちょっとみんなの話聞きたいです、みんなの意見聞きたいです。我々としては、はいはい、あの、でもね、え、待って、ちょっと待って、これ全部1000円ずつ勝ちの勝ったら勝てないでしょ。勝てない、最初から負けですね。そう、え、じゃあさ、いいんじゃなくてさ、1点勝負したらいいんじゃないですか。いや、私もね、今ね、ここにね、ルール表があるのよ。そう、ルール表がある。今回の、このね、バトルのルール表があって、そう、ルールその2、1レースの買い目は1チーム5点までって書いてあるの。5点までってことは、までって皆さん何ですか。4321 OK までってことですよね。ね、うんって言ってくれてる。2点でもいいし、2点でもいいし、3点でも4点でもいい、うん、でしょ。いいじゃん。そう、じゃあ1チーム5
5点って書いてあれば、あ、5点買わなきゃいけないんですねってなるけど、5点まで、まで、皆さん、you understand? まではまでです、までですから勝つためなら何でもしますでしょ。そうなのでルール2を適用させていただきまして、はい、そう、これはねちょっと ごネタと違う、あのごネタじゃない、ごネタじゃない、これは、いやいや、ルールを正確にですよ、把握すると1点とかでもいいわけです。そうだから言ってみたんですね、あのルールマンに、ルールマンにルールマンに、そうですよ、そう、私たちお客様、はい、あの相談センターに電話しましたから、そのルールって5点までってことは1点でも2点でも3点でも4点でもいいんですよね。ね、そういうことですよね。そうですよね。辞書でまでを調べましたけど。そうそうそう。までとは。までとは。怖いですね。そうなんです。いや、勝ちたいから。経営女子勝ちたいの。そうなんですよ。そう。さあ、ということで、ルール2を適用させていただきまして、はい、この5点の中から1点を選んでいきたいなと思っているんですが、はい、まず2社点はないじゃん。はい、消えた、はい、消えたで、はい、ちょっとそう、今ね、他のレースにね、皆さん集中してると思うんですけど、ちょっとね、皆さんにこれ結構マジで相談したいのよ。そう、みんな、そう、みんな、みんな今ね、意識があっち側行ってますけど、レース見たいもんね。意識が帰ってきたら聞きましょうか。そうですね、そうですね、私たち今なんか3人で喋ってるだけの話みたいな、そう、なんかね、CM 中みたいなちょっと ね、 そうね、今ね、そろそろ結果早く結果出ないかな、エトバンドミスもより早めに結果出ないかな、ちょっとだけ早めに結果出ないかな、やばいですね、マジで聞きたすぎて、ちょっとね、お姉様がさ、ね、お姉様がさ、ね、そうなんですよ、そうなんですよ、そう、え、これだと9倍でしょ、8倍、8倍だから、なのでね、じゃあもう長崎三社にかけた方がいいと思うんですよ、やっぱりこう、だって佐世保やもん、1.5000円で女の一点勝負行きましょうよ。そう、1.5000円で行こう。そうですよ。だって仁義の戦いですよ。仁義なんてあってたまるか。そういうこと。そういうことですよ。行くさくさ。一点の悔いなしですよ。一点に台無しかもしれないですよ、ね。わかんないですよ、どっちか。潔く散るなら散りましょう。そうそう。なんか綺麗。そう。というところで、どこから行くかということなんですけれども、ちょっとみんなにご相談、ちょっとご相談があるの。みんなお話聞いてくれると嬉しいの。あの見ながらで構いません。こっちこっちが。佐世保の最終レースでございます。はい、佐世保最終レース、我々5000円で1点勝負をしようと考えております。はい、我々は長崎の3社に期待をしております。はい、ただ、井上選手の差しか、それか、山崎選手の押し切りか、これ皆さんどちらが、はい、どちらが濃厚か、オーディエンスだろ、オーディエンス、ちょっとミリオネアみたいな感じでそうだね、ミリオネア行きましょう、ちょっとすみません、皆さんにオーディエンスでございます、なんでちょっと今挙手していただけるとありがたいです、ありがたいですね、あの緑あの入れていただけるとありがたいです、そうですね、山崎選手の押し切りが濃厚だと思われる方、そっち、本当そっちか、あ、そう、あ、手挙げてると思ったら全然違ったね、指差してるだけだったね、手挙げてますよ、ちゃんと、そう、押し切り濃厚は、あ、じゃあみんな刺し目、刺し目だと思う人、刺し目、あの選手刺し目のこと、1人しか参加してない、いない、いつもいい、そうね、ね、1-0 の戦い、これじゃあこれ押し切りになっちゃいますけど、みんな他から勝ってるってこと、え、そのじゃあここじゃ長崎のラインを勝っていない、9でもないってこと、え、小川慎太郎3回勝ってるってこと、長崎なのに小川慎太郎ってこと、そういうことじゃない、エンパが入ってないのかもしれないなんか私たち秘境の地にいる、今このね、あの柵から内側秘境の地だから大丈夫ですよ、話聞いても、そうだよ、選挙活動じゃないんですよ、マジで、どう思うかな、やっぱり我々はこの佐世保記念なので、あの長崎の3社に期待をしたいんです、はい、なんだけれど、はい、早めに行って井上選手の差し目になるか、あの山崎選手が早めに行って井上選手の差し目になるのか、山崎選手が押し切れるのか、これちょっと押し切れると思う人、山崎選手が押し切れると思う人、一人お兄さん、そうかな、どうも、え、じゃあ刺し目やと思うよって、刺し目の人、刺し目の人いる、刺し目の人いないんだ、逆にいないの、刺し目の人はいない、
いない。いない。じゃないんだ。じゃあ私たちも多数決やってみます。わかる。うん。どっち？はい、いやこれ私の気持ちと脳みそは違うこと言ってるんですよ。うん。キワー出た。私今ね、ジキルとハイドみたいな感じ。うわー。二重人格出た。二重人格。うわー出た。すごい難しい。つまり両方あるってことですね。やっぱり気持ちでは押し切ってほしいんですよ。やっぱりナショナルチーム A に上がったし、このタイミングで佐世保でね、いやもうさ、昨日も一着でしたよね。じゃあ昨日一着か、ピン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 いけたら気持ちやるみたいな。そうだね、豪華だけどね。とにかく早く決めてもらっていいかな。部長先にじゃあ、すみません、お願いします。え、私はもう完全にもうここで言ってる通り、私は1球からの6なの。なぜならば準決勝戦だから、明日一着で優勝でいいと思ってるの。それ私の脳みそは大賛成してる。心が賛成してない。そうなの、心が賛成しないんだ。それはでもクロディさん、私は逆ですでしょ。9位から言ってるから私は9位から勝ってますよ。あなたはアフロを信じるね。アフロ信じます。みんなどう思う、どっち。心と体に決着つけてください。そうだね、心と体に決着。うわ、じゃあ私押し切ります。いやー、押し切んの、マジか。気持ちいいね。嘘つけないですよ。マジで。そっちから行く。いやでも、あ、でもどうしましょう、勝ちたいですよね。いや、もう一回ちょっとみんなちょっと一回話聞いてほしいですよ。だって誰も参加してくれて、参加してくれてたお父さんいないからね、今。ね、大丈夫。ちょっと前まで説明いただきます。井上選手が勝つか、山崎選手が押し切るか、これ、どっちか。ちょっともしよかったら挙手していただきたい。どうぞちょっと力を貸してください。今度は山崎選手が押し切るよって方って思う人、開けてくれれば。戻ってきてくれた。え、刺し目だよって方、井上、刺し目。あ、刺し目。刺し目です。あ、刺し目ですか。刺し目ね。うわ、やっぱ頭だな。心に押し付けていこうかな、これな。みんな刺し目ね。そっか、みんな。お兄さん、でもね、私の気持ちにすごいシンパシーだった。お兄さんもシンパシーだったんだよ。本当に。でも戦いに勝つためには気持ちを押し殺さなければいけない時もあるってこと。そうだよな、だって炭治郎だって長男だもん。炭治郎わからない、その戦い。鬼滅の刃な、確かに。気持ちはしんどいけど長男ですからって言ってたしな。そうなんだよ、やっぱり戦いに勝つためには気持ちを抑えて現実を見なきゃいけない時もあるってこと。で、思いやりが強すぎると鬼倒せないし。確かにな。そうなのよ。そうだよね。わかりました。じゃあ、じゃあ TMK をやっつけるために、はい、心を2にします。ここの1本を切るでいい。これでいい。あ、泣いていい。じゃあこれ3秒でいいですか、皆さん大丈夫ですか。はい。あ、もう見るな、私を見るな。 OK。 私のこと見るな。これで1.5000円で、はい、1点勝負します。女の1点勝負になります。なんでこんな世の中ってさ、こんなに、なんでこんな苦しいんだろう。戦いとは苦しいものなんですよ。愛の深さですね。そうなんですよ。今日気持ちを抑えれば明日は爆発してもいい日なんだよ。そうですね、決勝戦なんだもん。そうだって3着までですもんね。そう、明日私は押し切りますよ。そう、会いたい気持ちを抑えて、買いたい気持ちを抑えて。そうですね。そうですよ。苦しそう、本当に苦しそう。明日に向かいましょうよ。そうね、やっぱでもね、はい、それが一つの愛かもしれない。わかりました、ね、納得します。ということで、はいはい、私たちは196の女の一点勝負、5000円といきますが、はい、勝負。さあ、ということであっという間にね、予想会も終わりの時間近づいてまいりましたが、はい、はい、さあ、この後ですね、私たちのこうやって予想会のダイジェストの映像を、はい、チャヨン君の LINE の方からとか、はい、Twitter の方で告知とかさせていただきますので、はい、皆さんぜひとも本日のダイジェストをご覧いただきたいと思います。お願いいたします。そう、第1回目のダイジェストはすでに配信中ということで、そうですね、はい、ね、チャリオン君の LINE 公式 LINE をフォローしていただくか、あとは Twitter をご覧いただきたいと思います。はい、ぜひチェックしてください。はい、お願いします。さあ、そして今日だけではありません。戦いはまだまだ年末まで続きますと。おー、やってまいりましたよ。はい、はい、じゃあ、さあ次回はですね、なんと12月28日29日いよいよトップオブザマウンテン。いや、もう関ヶ原ですよ。関ヶ原ですね。
そうですね、東軍西軍ですから。そうですよ、本当にグランプリに向けて、はいはい、2日間にわたって5人が集結して戦うわけですからね。そうなんです、もう自罰がバチバチですよね。自罰ですよ。そうですよ。さあ、ね、2日間この岸和田競輪場で行われるということで、はい、はい、さあ皆さん行く末を、ね、最後までご覧いただきたいと思いますので、ね、競輪女子部は徳川家康になれるんでしょうか。そうですね、はい、頑張りたいところですね。はい、武将好きなの、ね、皆さんぜひともね、はい、年末グランプリ岸和田競輪場にまた戻ってきていただきたいと思います。はい、またお会いしましょう。それでは女の一点勝負に幸あれ幸あれということで、皆さん引き続きお楽しみください。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。拍手をしてくれる、届いてた。いや、なんか今日ぐっすり眠れそうじゃない？寝ますよ。耐えたよね、私たちね。いや、もう変な声出しましたね。結構全身全霊で。全身全霊ですよ。まあ、誰にも届いてはなかった。そうですね。数も。そして、9番、6番。届いてないけど、でも、一部届いた感じがして、ちょっとそれだけで心が温まった。確かに。感じですね。口に秘めてたのかもしれないね。うん、でも意思さあれだよね、あのアフロが出るときに本当にアフロになってもいいかもしれない。そうしますか。そうしましょうか。それぐらい気合が違うと被る、じゃあ被りましょうかね。あのカオルさんみたいに、そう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 、あいう感じですね。アフロの時だけ。そうですね。ね、それいいな。アフロの時だけ。虹色とかとても限定。虹色アフロにしましょうか。虹色アフロになっちゃう。ドヤ顔して。それいいな。第12レースの選手、入場します。準決勝戦の2組目は始まる。あ、でもこれを押し切ったらちょっとそれはそれであれだよね。ごめんってなるよね。私はちょっとあのでも鬼を倒すってそういうことなんですよ。そうなんだよね。めっちゃ喜んでんだもんね。鬼滅刺さったらしいよ。だってみんな悲しい過去あるじゃないですか、お兄ちゃん。ね、そうだよね。そうなんだよ。みんな人間だったのも。そういうことなんだよね。それ考えるとね、じゃあ誰かが泣くんですよ。そうなんだよ。誰かが泣くんですよ。泣かなきゃいけないんですよ。そういうことなんですよ。私たちじゃないといいですね。いや、確かに。いいこと言うよ、本当に。私たちじゃないこと祈ってるよ。スローペースね。スローペースが来たね、今ね。そうだよね。いやー、頼むね。花見越しの滝沢野郎。6番地元長崎、花見ができた。7番は愛知、こういう感じ。8番は岡山、三宅達也。山崎家、頑張れよ。お前ならできるからな。大丈夫だからな。これあの金網ね。あの金網にいる私。うんうんうん、じゃあこっちにこっちにケントがいるとして。大丈夫だからな。お前なら大丈夫だから。落ち着け。大丈夫だ。隔離されたゴリラみたいな。ゴリラじゃねえか。ゴリラじゃねえか。ゴリラじゃねえか。わし今もやってくる。大丈夫だ。大丈夫。隔離された。ゴリラ。みたいな。ゴリラ、ゴリラ。ゴリラ。でもね、今こうだから触れてからね、また金網掴んで。ケンタだよね。しかも一番手前にいるじゃん。あの近いよ。そうなんですよ。こうやってやる、今がこうやってやるんですか。ほら見て、これやってるから。本当だ。よく見てるでしょ。そんなの。そう。ファンだからね、ちゃんとよく見るんですよ。ファンで。ファンで。今日長くない？一番最後のお腹ポンポンしてるよ。ポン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 なんですよ。ポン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 。いつもポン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 。ゴールとなりまして第12レース発走です。さあまずは7番のマサキリテリア。一番下地元井上雅紀が前取りへと出てきました。マサキの兄貴前取ってくれた。7番の笠松は現在3番手です。3番の小川さん。仕掛けるタイミングだね。4番手。そしてまさか6のさ佐藤選手が続けないって仕掛けはないよね。でもそれゼロじゃないんですよね。そうだよね。正直全然あるんですよ。井上選手は絶対ついていけるじゃん。絶対ついていけますね。ただ6、でも6も大丈夫だと思うんだけどな。いやもう大丈夫だと信じきってもう分かんない。あの疑わない車検にしましたよ。そうだよね。疑いってそうなんだよ。そう。だってグレーのものを黒に見ようと思ったらいくらでも見れるじゃないですか。そういうことなの。本当にそうなの。信じるということはなんですよ。そう。白だと思うことも信じることなんですよ。そういうことなんですよ。疑い出したらキリがないの。そうなの。そういうことなの。愛ってそういうことだから。そういうことなの。愛とか恋とかさ。愛とか恋とかさ。そういうことなんですよね。そう。信じよう。最後まで信じてみよう。信じようですよ。言うと思いますでしょ。私は待ってた。むしろ待ってた。いつ歌うかなと思って。
でも、もう分かってくださってる。あ、でもいいや、もうちょっと半分成仏した今。あとは半分だけ押し切ったら早くない？早くない？半分残っちゃう。半分ね。そして6番の佐藤浩二、今日は長崎とのスピードに交通胸が苦しいな。だよね。5番の三谷が初手のポジションが決勝戦だったら健と下にしか買うけどね。そうなんすよね。2つ目の難関を突破しての準決勝戦です。いや、点掛けなんだ。脳みそで考えたらやっぱり早めに行ったら井上雅樹選手なんだよな。そうだよね、普通はそうだよね。普通はそうだけど、今日はそれでもいいんだよ。それでもただ気概が違う。この人は今、あ、今日はこう苦しい時間をね、苦しい期間を乗り越えて、そうだよね、今があるからチーム A だもんね、ナショナルチーム。そうなんすよ、チーム A、チーム K、 チーム K、 私たちチーム、あ、私も K だ、チーム K、 女子も K、 臨場所だから K だ。笠松水槽、このチームの状態は、じわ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 、まずはさあ、出さずにね、谷口選手が出て、あんまり焦らんでいい、焦らんでいい、焦らんでいいかー。これ、カナビね、カナビね、カナビね、出たカナビ。先頭は4番の谷口、まだでもこれ最高峰だね。見ながら3番手、そして5番の三谷、もうすぐジャンが鳴るけど、いや、スローペースよ、まだやっと今7番手、みんな警戒して、みんな見てる。どっから行く、どっから行く、どっから行く、3人で行ける、うわ、行かせない、3人で行ける。三谷選手もかなり意識して見てるけど、やばいね、これ外外カウントの行けるのよ、外外から、よし、行け、6もついたけ、行け、みんな離れてる、じゃあ、6、大丈夫だよね、みんな大丈夫、ついてる、大丈夫、いや、しんどい、ちょっとしろ、6、お願い、いや、マジ？ねえ、やっぱでも小川慎太郎の匂いもあったよ。終わりました？え、待って、あったんだよ。終わった？いや、待って、でもちょっと待って、93?7 っすね。 7? あ、でも刺してる、刺してんな。あ、わかんねえ、刺してる、刺してる、なんだ93なの。ゴール体勢は非常に際どくなりました。9番の山崎か、3番の小川は1着の総合者の接戦で、え、井上選手も離れたよ。いや、でもちょっとこれはちょっとね、警戒されすぎましたね。いや、そうだけど、12レースをご覧いただきました。いや、そもそも1点に絞るも何も後手の中に入ってる、はい、誰も、はい、そもそもでしたね。そもそもじゃない、ちょっとワンテンポを今日もやるの遅かったですね。でもあんだけ外外踏めんのも強いぜ。決定、すごいね。9番2着、でも3着でしたよ。まあまあ、そうなんだけど、刺されず、ちょっと遅かった、やっぱり遅かったの。いや、ちょっとでもやっぱあれは、でもあんだけ外膨らまれて、あ、やっぱ6は切れるし、ね、あれじゃしんどいっすよ。うわ、結構ね、1200円、93で1200円。笠松選手3着獲得でね、あの3連単跳ねてますね、11,930円。笠松選手だったの。いやー、小川慎太郎選手は考えたけど、でもやっぱりね、3着あたりとかかなみたいなイメージだったよね。そうなんです、私もまあまあ、でもあの展開だとしんどいかもですね。かなりぐちゃぐちゃだったじゃないですか、あの 3、まあ、4 3コーナーあたりから。いやー、そうだね、最終バックから3コーナーにかけても結構これ、いやー、なんか10分近く私たちは何を訴えてたんだろうと思っちゃって、私あんなになんかどっちですかが、そもそもどっちでもない、みんなどっちでもないよと思ってたんだろうね。どっちでもないよ、だから誰も参加してくれなかったの。そりゃ手挙げないです。今分かったわ、やっぱでもね、やっぱ熱が入るとさーってことですよね。ダメなんだよ、やっぱり思いばっかり強くなっちゃね。なんかあの10分みたいなね。いやー、まあ、個人的に、うん、あのね、応援してる選手が一着に来たことは嬉しいですよ、うん、けどこれはね、でもね、しょうがない、しょうがない。今金網越しで剣とか戻ってきました。大丈夫だ、よかった、うん、気にしちゃいけない、明日があるから大丈夫だ、明日がある、明日がある、大丈夫だ。歌うなら明日がある明日がある明日がありますね。考えちゃった、そう、ありますよ、はっつって。大丈夫、でも私たちにも未来もありますから。そうですね、ででん、バーン、ということで、ビーン。
さあ私たち残念ながら大体5000円近くしか的中できませんでしたけれども、はい、そうまだまだレース、はい、そして私たちの勝負は続いていきますと、はい、はい、12月の28日29日と岸和田競輪場にてグランプリ頂点の戦いということで、はい、チーム K と実際に対面方式で、はい、バトルを繰り広げていきたいと思いますので、はい、皆さん最後までお見逃しのないようにお願いいたします。はい、ということで岸和田競輪場にカモンそんなちっちゃいのちっちゃいのもう一回言ってたけど、ここ嫌い、もう一回テクツテクツ今のオッケー、はい、さあそれでは皆さん岸和田競輪場にカモン。変わったの？いやこれね、今のカモンはあの家にもんどころのもんだからね。なんでそうなったの？ね、我々がね、あの、ちゃんとね、徳川家康になって帰ってくるから。そこ惜しいですからね。よろしく、はい、大丈夫ですか？競輪場に小池玲子。全然終われない。もういいですか？もういいですよ。終わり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 。28と9に任せましょう。バイバーイ。